かなりの確率で決めきってるので、そうですね、ここでまずチームに、ね、勢いをもたらす。さあ遠目のジャンパー決めていきました。お返しのリードトラビス、まだ序盤ですけど、これ北海道今日はこういったテンポの速いバスケ、はい、これ大事になってきますかね。大事になってますね。ああここでスリーポイント決まりました。24番のブルックスです。ボールを運ぶのはドワイト・ラモス。ラモスドライブからゲイアップ決まりました。あいい、ね、はい、今島谷選手ボール持ってますけど、ポイントガードのゲームコントロールすごく大事な1、2分になりました。ここは入りました。いやいいですね、あのゾーンが見えた瞬間に鈴木ドライブからフローター、これが落ちて、さあまた速いボールプッシュ、トラビス、トラビスのシュート決め切りました。この辺りも激しくマークについたトラビス、ボールを奪って自分でいきます。そしてワンハンドダンク、ボールを運ぶのは木下、木下からハマーへのパスが乱れます。そしてトラビス、またボールを自分で運んでいって、運んでいって自分でいきました。なのでこういうあのフェイントですよね、はい、というか手田園選手大丈夫そうですね、よかったですね、はい、そうですね。そしてこのペリメーターから得意のジャンパーです。ヤンハマーのロングツーがこぼれてリバウンド、その手田園がボールを運ぶ、手田園スピードを上げていく、フリースローラインからジャンパー、はい、ディフェンスを切り替えてから2本連続止めてるので、いやー良かったですね。お返しですね、この3本連続止められるかっていうのが、いやまだこのディフェンス継続ですね。はい、キックから中へ、いいですね、フレックス決めきった、はい、ゾーンの攻略もセットに、ロング選手がダイブすることでシュートミスしてもリバウンドの安心感ありますからね、はい、さあお返しなるか、キックのスリーポイント、いい、ね、キックも今日2本目、ボールを運ぶブレックス、ブレックスターンムーブから、あーフォローに入ったトラビスのボスハンドダンク決まりました。ロング選手の後ろのスペースを使ってるんですよ、ね、今ロングの後ろにカロイアロが入ってましたよね、はい、アーブラドワイトラウス決まりました。松下から中のトラビス、トラビス対ロング、トラビス体をぶつけてフックシュート決めました。いやいいですね、はい、役割に徹してるところで、なるほど、はい、もう今日は自分じゃないってなれば、ある程度ディフェンスのところで自分のエネルギーを使って、はい、このハーフコートの中で、そうですね、1クォーターラモス選手のボールタッチも多かったので、いいですね。今度はブルックスのスリーポイント、はい、これが決まりました。なので今チームのリズムが崩れるんですよ、はい、あこれうまく手にかけましたドワイトラマス、そして自分で走ってレイアップ決まりました。なおかつエンドワン、やはり今日このマッチアップ面白いですよね。そうですね、イーヒョンジュンとね、はい、アジア特別枠同士、ラモスです。先ほどスリーポイントがありました。ラモスがゆったりとアタックを仕掛けて、うまかったですね、少しペースを変えながら、はい、若い選手思い切ってスリーポイント狙ってもらってもいいですよね。そこはブルックス、はい、ブルックス勝負を選択なので決めました。今ここでハイポスト入りました、はい、さあまず1本取りたい北海道です。さあキャッチアンドシュート、ドライトラマス、もうこの展開というかこのテンポは行くべきですよね、ボールは島谷、はい、ファーストスタンスで、はいはい、シュート全然さあこれが入りますよ、いいですよ。遠目からスリーポイント、これも決まりました、はい、今日に関しては、なのでこう長い時間を使ってシュートチャンスを作っていくっていうところがもう今日に関してはあ、さあ櫻井トップの位置でボールを受けました。櫻井から中のブルックス、ブルックスへの、あブルックス、これはエンドワンですね、はい。